日産リーフが持っている 24kWh の容量の持つバッテリーから、電気をですね、家に供給していこうという取り組みです。いろいろスマートグリッドとかスマートコミュニティとよく言われてますけれども、まずはスマートハウスの第一歩から始まるということで、日産リーフが家と連携することによって、こんないいことがあるというのを実証して、いきたいというふうに思っております。従来車というのは動いてないと価値がないと思うんですけれども、日産リーフ電気自動車というのはですね、止まっている時も 24kWh の非常に大容量のバッテリーを積んでエネルギーを蓄えているということなので、これをなんとかバックアップ電源とか、あるいはですね、夜間充電したエネルギーを昼間使ってピークカットに、寄与するとか、いろいろな使い方ができると。つまり止まっている車が価値を持つということだと思います。現在リーフは充電中です。そして今回の一番の目玉であるのがこの PCS パワーコントロールシステムです。この PCS は現在充電をしておりますが、今日は停電した状態を模擬して、このリーフから家庭に電力を供給するデモンストレーションをしてみたいと思います。まず今の充電状態をカットします。現在停電中を模擬しています。この電力供給ボタンを押すことで PCS とリーフがコミュニケーションを開始し、電力をリーフから取り出して OK ということで、電力を今取り出して照明がつきました。リーフには 24kWh のエネルギーを搭載しています。これは一般のご家庭で使用する2日分の電気量に相当します。そしてこの PCS は 6kW の出力を持っています。 6kW の出力であれば家庭で冷蔵庫、テレビ、炊飯器、エアコン、そして電子レンジ、そういったものを使った場合のピークの電力に対しても賄えるというふうに思っています。そして一番重要なことなんですが、今すでにリーフに乗っておられるお客様もこのシステムが使えます。現在リーフには充電する方側の制御が組み込まれていますが、この PCS はチャデモというプロトコルでコミュニケーションをリーフとしています。このチャデモのプロトコルを利用して、今度はリーフから家側へのエネルギーを供給するプロトコルを発展させていくとできます。ということで、今お乗りになっているリーフをディーラーに持っていただいて30分ほどでプログラミングを追加してもらうことで、このリーフから家庭に電力を供給するシステムが受けられることになります。電気自動車に貯めた電気でですね、その家のいろんな家電製品が動かせるという、いろんなそのこういう世界が生まれるんじゃないかなっていう、その何でしょう、夢が膨らむというんでしょうか、なんかこうどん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 想像ができてくる。車と家がつながることによって、そして電気が車の中に蓄電、それで走ることもできるし、家の明かりを灯して、あるいは家電製品を動かす、なんかこういろんなことができるんでね、すごく楽しいな、もうそういう世界がもう本当にもう直前まで来てるというのは素晴らしいなというふうに感じましたですね。まさにこの今節電をしているわけですしね、電力の事情というのも東日本大震災以降、本当に今まで電気っていうのをなんとなく使ってたものが、やはりその電気をちゃんとマネージして使わなければいけないんだと、そういう気持ちになってきたところなんで、そしてそういうところにこの車がお役に立てるというんでしょうか、それで CO2 を出さない車がこういう形で家のあるいは電力のマネージメントにお役に立てるというのは、自動車会社でありながら違う世界に一歩踏み出したかな、そういう感じがします。